セッティングの難しさについて考えてみました。セイクレッドグランドの YouTube です。セイクレッドグランドのシンボです。今回の動画ではサスペンションセッティングってなんで難しいのかということについて簡単にギュッと話してみようと思います。これを思いついたのはですね、動画を検索していたら猿でもわかるサスペンションセッティングというような題材で動画を作ってらっしゃる方がいて、当然その方に文句があるとかそういったことではなくて、サスペンションのセッティングの難しさ、理解が難しいからこそ猿でもわかるとかそういった題材をつけるわけで、動画で数を集めたい場合はやはり入門者用で初心者の方に向けて動画を作るとたくさんの、閲覧数とか視聴者数が増えるということは知ってるんですけれども、正確なのか、単にバカなんだろうなと思うんですけれども、話しているうちにだんだん私もですね、やはりこう自分のいる立ち位置で話をしてしまって小難しいことを言い出してしまうという点があるので、動画の題名をつけるとしたら猿ではわからないサスペンションセッティングというような内容でいつも発信してしまうわけですね。で、今回も同様の内容なんですが、何が言いたいかというと、サスペンションのセッティングってなんで難しいのか、そのサスペンションセッティングの難しさについてその順を追って考えてみたんですが、まとめてみたんですけれども、サスペンションの構成する要素が例えば一つだけスプリングだけだったとしたら特に難しさはないわけですね。それはバネの硬さだけを常に考えて、硬いバネだから違う、柔らかくする、だから柔らかいところから硬くして違えばまたやっぱり柔らかいところに持っていって自分の中のちょうどいいものを探していけばいいと。しかしバネの硬さだけではなくてバネを縮めるそのプリロードというものもあるわけです。だからバネは硬いバネを使ってプリロードは強くかけるとか少ししかかけないとかいう選択肢がある。さらに言うと減衰力というものが出てきてしまう。バネの硬さプリロードに追加されて減衰力が強い弱いがある上に、その減衰力というものは例えば縮み側だったり伸び側だというその2者があるわけですね。さらに進めていくと今度はサスペンションの長さ、取り付けの長さであったりフロントフォークで言うなら突き出しが出てくる。そしてその要素は前輪と後輪で同じように複雑な要素を持っている。またさらになんですけれども、タイヤの剛性、タイヤの硬さであったり空気圧であったり、もうちょっと詰めていくと乗り越しという面ではシートの硬さは材質もそうなんですけれども、張り具合でもまた人間が受ける印象は変わってくる。さらに今度はハンドルのグリップっていうものも、コードゴムの硬さによってこう乗り心地が手に受ける印象も違うし、シャッキリ感が出たりベタベタしてちょっとこうメリハリのない印象を受けたり、これはドカティのムルティストラーダで感じた部分ではあるんですが、ハンドルポストの剛性によって衝撃を逃がしたりするので、ハンドルポストがもう目視で分かるからこうグワグワ動くわけです。そうするとそれらもやはりセッティングの要素になってきてしまうので、結論としてサスペンションセッティングを難しくしているのは単純な要素ではなくて複合的な要素がたくさん絡み合ってきて、それらが織りなすものがバイク丸ごとである。ですからそこで単にサスペンションセッティングと言いつつ感じ取っているのはサスペンションだけの問題ではないわけですね。だからサスペンションセッティングが難しい、サスペンションだけの要素でライダーが感じ取っているのか実は別の問題点なのかというところを見極める必要があるからです。サスペンションセッティングも慣れてくると脳内でですね、色分けができて、パッと乗った時にあこれシートだなとかハンドルグリップがおかしいとか、またはポジションの問題であってサスペンションセッティングじゃないとか、そういったことがただ分かってくるようになると。実際の事例としてはセッティングとはちょっと違うんですけれども、フロントフォークに問題があるからオーバーホールしてほしいというふうに以前お客様というか友達から連絡がありまして、で実際車両を見てみたと、フロントフォークを押してみたんですけれども何ら問題がない。その友人はまっすぐ走らないとかちょっとおかしいっていうことを訴えてくるんですけれども、しかしパッと見てすぐ分かったのはタイヤが減っていたっていうことなんですね。でこのタイヤが減っているからハンドリングがおかしいとかまっすぐ私ですごく振られるっていうようなことが起こる。これはタイヤ変えれば治りますよ、フロントフォークオーバーホールしても問題解消しませんよということでタイヤを交換してもらったんですが、それによって問題が解決してフロントフォークのオーバーホールの依頼はなかったと。私はですね、これビジネスチャンスを、機械損失を起こしてしまったわけなんですけれども、しかし問題の本質を伝えてそこでフロントフォークのオーバーホールしたって車両は直らなかったわけですね、きっと。
でタイヤ交換したら直った、お客様に喜んでいただけてそれが一番いいのではないかというような、ちょっと話はそれましたけれども、問題の本質を探るという面ではサスペンションだけでないことは多々あるんだということを皆様にも知っていただきたいと思って、今回の動画を作ってみました。高評価チャンネル登録よろしくお願いいたします。今回の動画はどうだった？これからもみんなが楽しめる動画を配信できるように努力するから、チャンネル登録してくれるよね。ナレーションは柳でした。